新年の召喚。新年、それは人生を動かす羅針盤のごとき尊いものである。したがって新年なき人生はちょうど蝶との後悔のできないボロ舟のようなものである。彼がゆえに私は真理に対してはいつも純真な気持ちで信じよう。いな、信ずることに努力しよう。もしも疑っているような心持ちが少しでもあれならば、それは私の人生を汚そうとする悪魔が魔の手を伸ばして私の人生の土台石を盗もうとしているのだと気をつけよう。Thank you.